い、皆さんこんにちは。私は、西武池袋線の、保谷駅の近くでルーマニアの料理教室と、親子英語教室をしているスクタリュー智子と申します。今日ですね、インターナショナル智子ラボラトリーということで、略してイントラ TV なんですけれども、こちらをですね、今日、ありがとうございます。今日から配信させていただくことになりました。ですね、この番組の趣旨なんですけれども、例えば、海外で、活躍されている方だったりとか、海外と結びつく仕事をされてたりとか、何かされてたりとか、もしくはまた、興味がある方をですね、こちらの、Facebook ライブの方にお呼びしまして、いろいろお話を伺っていこうという番組です。で、今日ね、初回ということですごく緊張してるんですけれども、ね、でもたくさんの方がすでにお越しいただいてありがとうございます。ではですね、番組なんですけれども、不定期の時もありますが、水曜日、隔週の24水曜日ですね、の10時半から配信することを考えてます。音とか聞こえてますかね、師匠、大丈夫ですか？はい。それではですね、今日、第1回目のゲストなんですけれども、こちらのですね、私もよくお世話になってます、コミュニティ作り専門家、大阪で活躍されている中野美希子さんを、緊張してます。中野美希子さんをお招きして、いろいろ、お話を伺いたいと思います。それではですね、美希子さんを誘えるかしら。よいしょ。こんにちは。無事来れました。無事来れました。はい。よろしくお願いします。みんなにシェアお願いしましょうってことなんですけど、これは、シェアお願いしますって言うのかな。皆さんぜひ、番組シェアしていただければと思います。それではですね、今日、第1回目 の、 ゲストということで、中野さん、まず、自己紹介からお願いします。はい。私は、オンラインサロン、企業の女性化が、女性、私も緊張してた映っちゃったよね女性起業家の、方が集まるオンラインサロンを運営しています。はい。2014年から運営してて、まあ、今年4年目になります。はい。で、そこにね、智子さんも、ね、そうですね、いただいて、私結構もう3年ぐらいいますかね。そうですね、智子さんも結構初期メンバーで本当にいろいろ、いつも本当にいろいろありがとう。いやいや、なんか中野さん好きなんですよ、すごい宇宙人みたいで面白いなとですね。はい。で、そうそうそうだ、ちょうど中野さんの出し本があるからちょっと待ってくださいね。なんかこれゲストの方が緊張しますね。あ、そうですか。でも私の緊張は映ってるのはこちらですね。あれがバーコード貼ってますけど、こちらのですね、中野さんは行列のできる、ママの行列ができるベビー系教室の作り方の、著者でもあります、ね、私もね、これ載せていただきましてありがとうございます。ありがとうございます。それではですね、早速なんですけども、そうですね、今回この番組始めようと思った趣旨というのが、まあ、海外に興味がある方だったりとか、海外と何か結びついていることをやってらっしゃる方とか、そういう方をゲストにお招きしていろいろお話を伺いたいなと思ったんですけれども、中野さんといえばね、やっぱコミュニティとか、まあ、例えばベビー系っていう代名詞もあるんですけれども、実はね、プライベートではインドネシア人のご主人がいらっしゃって、はい、2人のお嬢さんのお子さんがいるママなんですけれども、そうですね、なんかこの出会いというか、なんかこうどうしてそのインドネシアの方と、まあ、ご結婚されることになったかとか、いろいろそういうのを教えていただければなと思います。あ、はい。出会いの出会いね、そう、私オーストラリアにね、ワーホリに行ってたことがあるので、あ、ね、なんかワーホリで出会ったんですよ、聞かれるんですけど、はい、全然そんなんではなくって、本当日本で出会ったんですけど。あ、そうですよ、ね、そうなんですよ、日本語教師のボランティアをしてまして。あ、ボランティアされてたんですね。そうなんですよ。で、そこに来て
エイトさんなんですけどね。はい。で最初会った時は日本語があんまりできなかった。あ、もう全くですよ。もうほぼできなんか、なんとか会話ができるみたいな感じで、でなんでそんなにこう近づいたかというか、仲良くなったというか、は、あの共通点が、そのインドネシアっていう共通点があって、はい、私その他にねベトナム人と中国人が主にその教室にいたんですね。はい、でもベトナムも中国も全然その行ったこともないし分かんなかったんですけど、はい、インドネシアだけは大好きで実は行ったことがあったんですよね。そうなんだ。そうで、そのインドネシア の, そのバリ島の話とか、はいはい、食べるものの話、ナシゴレンとかミートとかそういう共通 の, あの話題があって、うん、盛り上がったんですね。そう、それで仲良くなったんですよ。なるほど。でも最初はじゃあどうやってコミュニケーションと、なんか身振り手振りじゃないけど。そうですね、もうほんと単語と、うん、あとまあ最初はちょっと英語をちょっと交えたりとか出た時もありますけど、うん、でもほぼほぼ日本語で、はい、もう無理やり無理やり、うん、通じてるのかどうか分からんけど、もう無理やり食べてましたね、はい。でもご主人は日本語を勉強し日本に来てたってことは、まあ、日本に興味があったと日本が好きだったんですよね、きっと。そうでもなかったみたいな。あ、そうでもなかった。なんか本当にそれも、あの、はい、思ってたっていうより、まあ、仕事なんで、はい、しようみたいな、まあ、学校卒業。で、なんかそんな時に周りがなんか日本に行ってたりとかして、はい、で、なんか、あんたも行ったらっていう人に背中を押されて、行ったみたいな。だからめっちゃ行きたかったっていうより、まあ、なんか流れで来ちゃったみたいな。そうそうそう。で日本で、まあ、ちょっとお金でも貯めてインドネシアで事業をなんかビジネスやろうかなみたいなって思ってたみたいですね。うん、そしたら日本にすごい長く、ね、住むことになったんですね。そうですね。わかんない。ちょっと出会ってしまったからね、住むことになって。うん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 。なるほどね。そうかそうか。それでまあ親しくなってきて、うん、でもやっぱりあの結婚、いざ結婚となると、うん、すごくこう違う国の人だし、こう躊躇というか、うん、なんか不安というか大丈夫かなとか、もしくは周りのいや国際結婚大変だからやめときなさいみたいな、そういうのはあんまなかったんですか？私自身はなかったんですけど、でもやっぱりあのお父さんがすごい反対しましたよね、うん、やっぱ発展途上の国の人だし、うんうんうん、そう生活できんのかとか、うん、なんかお金だけ取られてどこになるんちゃうかとか、永住権が欲しいだけちゃうかとか、うん、まあ結構いろいろお父さんには言われたんですけど、うん、そっかそっかそっか、うん、でもまあ2人で決めたことやしっていうので、お母さんすごい、はい、あのはあの賛成というか、うんうん、あの絶対日本人と結婚せえへんと思ってたって言われて、思ってたんだ。で、まあ、その前に結構海外にいろいろ行ってたので、そうですよね、アメリカとかでもね、うんうん、だからこう戻ってきたのが奇跡って思ってたみたいなので、じゃあ日本で結婚してくれれば、まあ、外国の人でもいいんじゃないね、みたいに言ってくれればみたいな、うん、だからまあお母さんが結構、うん、あの理解してくれてたので、うん、だからどうせ反対するんやったら、うんうん、賛成してあの、はい、あげた方がいいんじゃないって、うん、その絶縁みたいになるより、あ、そうですよね、受け入れてあげた方がいいんじゃないっていうのをお母さんがすごい、お母さんが、あ、じゃあお父さんをちょっとお母さんがちょっと説得してくれたみたいな、そんな感じですかね。うんうん、それでもやっぱりあのしばらくはもう絶対受け入れみたいな感じで、うん、あ、やっぱあったんですね。出たけど、でも結局やっぱりこう私の幸せな姿を見てると、うんうんうん、あの良かったなっていう感じで今は言ってますね。でもそれが一番ですよね。うんうん、ではですね、そう、あの話途中ってことなんですね。あの一回あのコメントをたくさんいただいて、ね、たくさんね、いや嬉しい、嬉しいですね。ありがとうございます。でですね、そう、今日あの水越さんね、あの今回あの FLTV ということで、うん、Facebook あのライブ TV ですね、うん、をやるにあたってすごくお世話になりまして、私やっぱりあのユーストの時は皆さん番組をやっていて、ね、美希子さんもそうなんですけれども、こう見てるんだけど、あ、自分もゲスト出演とかさせていただいたんですが、なんか結構機械の操作が難しいなと思って、うん、
うん、でたまにやっぱり音声のトラブルだったりとか画像の、ね、トラブルだったりとかいうのもあって、多分自分じゃ対処できないなと思うのを何度も何度もゲスト出演させている時にいただいている時に思って、ただまあ後でまたリンクも貼り付けるんですけれども、水越さんのまあ推奨しているというか、あの Facebook あのライブ TV だったら、あのスマホ1本でできる、1台でできるし、うん、まあ、私もできるんじゃないかということで始めるに至ったんですけど、水越さんも今日来ていただいてます、ありがとうございます。で、箱崎さんですね、あそう、この前ですね、あの私、名古屋に行きまして、そう、あの箱崎さんの番組を出させていただいたんですけれども、無事に招待できたねってことでありがとうございます。そう、水越さん、中野さんは宇宙人です、ね、よくご存知で、はい、なんかね、あのスケールが大きいんですよねなんか囚われてないというか、なんかもちろんあの中野さんの持ってらっしゃるコンテンツも素晴らしいんですけれども、なんかそのなんかこう宇宙人的なところが気になってるというかね自分がそれでいつもこう番組を、うん、あの番組じゃない、あの中野さんのこう出してるサービスを、うん、まあ、あの購入させていただいているというか利用させていただいているのかなと、ね、ありがとうございます。そう、次回あれですね、3月の28日ですね、はい、ブリスベンで、そうです、ね、ね、初海外セミナーということで ね、 ですね、メルボルンにも行きますんでね、あ、メルボルンにも行くんですね、そうなんですよ、素晴らしい、あ、いつですか、29です、28ブリスベン終わって、はい、メルボルンに行って、うん、でまたブリスベンに戻ってっていう感じなんですけど、なるほど、そうなんですね、そこそこそこ、メルボルンもいいとこですよね、ね、ワーキ、ワーホリで行かれてたからいろいろ行ったことあるんですよね、きっと、そうなんです、でもね、あのシドニーゴールドコーストあたりはメジャーなのに行ってないんですよ、うんうん、アスケアンズとメルボルンとタスマニア、うん、すごいなんかあれですね、珍しいけどマイナーですね。マイナーですね。うん、あ、そうなんですね。じゃあ、あ、でもメルボルンは行ったことがあるから。メルボルンはありますね。大体皆さんね、シドニーとかが多いですよね。一般的なところね、行きますよね。ね、あ、マッカイさん、中野美希子さん、ブリスベンでお待ちしておりますって書いてありますね。ありがとうございます。ありがとうございます。まさかの清美さんとね、あっちで会えるなんてもう。そうですよね。ちょ嬉しいですよね、私もあの8月に、そう本当はね3月行きたかったんですけど、たまたまそのルーマニアのお友達が現地にいまして、うん、そう会いに行きたいっていう話をしたら、ちょっとその時は都合が悪いから夏にしてくれって言われて、まあ、それもあって私はちょっと夏に行くんですけども、でもあのオンラインで私も受講しますので、でそうなんです、私のね番組の日なんですよ、3月28日、ただそう、そうあの日本時間の10時45分に、終わるっていう風にひとみさんに教えていただいたので、うんうん、あの私の番組10時あの日本時間10時45分からにします。嬉しい、ありがとうございます。ね、そうなんです。なのであのぜひぜひあの楽しんできてください。はい。はい、あで、ミホクレモンズさんですね。ミホさんね、あの、ブリスベンでフェイシャルをやってる方なんですけれども、マッサージね。ミキコさんに会いたいって言ったんですけど、ちょうどね入り違いでね日本に来て、そうなのよ、そう、あ、知ってました、そうそう、残念、本当にね、はい、そうなんです、すごいね、ミホさんといっぱい嬉しいね、ね、イエーイ、見てるよってことで、あ、そうそう、私のちょっと技術があれば後でミホさんもねちょっと番組に乱入していただこうかなと思ってます、ありがとうございます。で、カオルさん、あ、そうそう、ゲストが緊張、わかる、やっぱりゲストの方が緊張しますかね、ゲスト緊張しますね、今ようやく落ち着きましたけど、なんかやっぱり一応宇宙人ですけど、あの迷惑かけてはいけないっていうのがあるんですよ、自分の番組やったらね、どれでもいいんですけど、はい、うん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 、そっか、私逆でなんか結構人の誰かの番組は結構大船に乗った気で言われたことを答えてればいいかなっていう気持ちがあったんですけど、やっぱ自分でこうなんでしょうね、 リードってこともないですけども、番組をこうね、あの、うん、こう盛り立てていかなきゃいけないと思うとちょっと緊張しましたけど、でも私もだいぶ緊張が解けてきました、ありがとうございます、あ、宮本真帆さん見てますよ、ありがとうございますね、真帆ちゃんはね、そうこの前ミキコレンタルでも
ね、そう東京のご一緒して、そうなんです。あの地元の方屋でネイルサロンをやってらっしゃる方なんですけども、ネイルサロンだけにもうほんととどまらず、ネイルサロンの、をこれからやるって今やってる方の、まあ、集客の仕方だったりとか、ネイリストの育成だったりとか、本当に、ね、幅広く活躍されてる、あの私の地元の友達なんですけど、ありがとうございます。でですね、あ、水越さん、国際結婚について話してます。そうですね、私の周りでも結構日本に住んでるお友達は国際結婚の人少ないんですよね。多いですか、周り。あ、結構いますよ。あの、あ、ます国際結婚ね、コミュニティに入ってて、はい、あ、あ、結構私も中野さんが入ってるよって言って行きました、行きましたというか、あの参加しました、あのコミュニティですよね、うん、そうで、うん、なんか大阪の方で結構リアルであったりとかがあるんですね。あ、そうですか、うん、オフ会ってことですか。そうです、そうです。だからお邪魔させてもらったりとか、はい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 、旦那のつながりで、やっぱりインドネシア人のカップルは結構いますね、はい、ああ、なるほどなるほど、うん、やっぱインドネシア人同士だったり、日本人とインドネシア人のカップルだったり、日本人奥さんでインドネシアの旦那さん、うん、ご主人、旦那さんがいらっしゃる方が、あ、うん、でもインドネシアの人結構住ん、何人くらい住んでるんですか。いや、結構いると思いますよ、研修で来てる人もいるので。あ、そうですよね、結構いてると思います。ルーマニア人、実はそう、まあ、あの私ルーマニアの仕事してるんですけども、2000人ぐらいって言ってましたね、日本に。そう、ただやっぱり、まあ、インドネシアの方もそうなんですけど、こう顔を見ただけで、まあね、あ、この人はベトナムの人だとかインドネシアの人だってわからないので、うん、まあね、あのルーマニア人もそうで、あの西洋人なので、まあね、ポルトガル人かハンガリー人か、ね、みんなわからないので、うん、あれなんですけど、うん、そうそう、でも意外とね住んでるんですね。でもあれじゃない、面白くないですか、あの私もルーマニアの、まあ、ことやってますっていうと、もう本当にママ友がルーマニア人なんですとか、うーん、あとは義理のお姉さんがルーマニア人なんですとか、結構やっぱりルーマニアのことを、まあ、あの発信してくると、まあ、結構ルーマニアの人がこう寄ってくるとか、だから結構日本というか東京にも住んでるんだなと思ってね。うん、そうなんですよ。では、すみません、次いきます。ミホクレモンズさん、あ、そうそうそう、戻ってきたのが奇跡って、お母さんも素敵すぎます。ね、でも本当にやっぱり、うん、いてくれてでもきっと嬉しいでしょうね。そうですね。うん、そうそう、しかも近くに住んでるんですよね。そうです、めっちゃ近所に住んでます。めちゃめちゃ近所なんですよね。うんうん、ありがとうございます。あ、岩木智子さんですね、こんにちは、はじめまして、あなたを応援 TV のもこです。そう、もこさんね、私お会いしたことがないんですけども、実は同じ名前とか、ともこでね、あの親近、アナ王ですよね、 あなたを応援 TV ですよね。私もぜひ、番組呼んでください、よろしくお願いします。それで、あ、清美さんですね、つくたりゅうともこさん、中野美希子さん、オーストラリアから拝見してます、ありがとうございます。はい、ます。そう、なんか実は清美さんは次のね、ゲストでお呼びしてまして。そうなんですね。そう、そうなんですよ。4月のね、4月11日ですね。4月の11日に、またこのような形でつながせていただこうと思ってるので、ぜひぜひ皆さん、またそちらも視聴お願いします。ではですね。あ、美穂さん、ありがとうございます。お父さんは誰でも反対する生き物です。まあね、でもまあそうかもしれないですね、やっぱりいろいろ話聞いてると、お母さんは賛成してくれたけど、お父さんがね、でも今でもお父さんは結構あれじゃないですか、もうあのそういう姿を見てというか、あ、お父さんもう今は全然もうよかったね、よかったです。あ、田中、これはふみさんという店ですね、みきこさんの感じが違う、ん、な、田中さん、田中ふみさん、ふみさんっていうのかな、うん、歴史の史と書いて、あ、ふみさんね、うん、漢字が違うってことで、あ、緊張してたか、今日はちょっとちゃんとしてるかじゃない、ちゃんとしてるかぶりもんがないからちゃうかな。でもすごいですね、あのアフレオンかぶりもん、しかもこの前ひとみさん寝ちゃったから、あれですね、あの一人でやったのよ。見てました、見てましたね、あのかぶりものが。あ、清美さんですね、ともこさん、 FLTV 配信第1回おめでとうございます、ありがとうございます。で、水越さんですね、
そう、FLTV はスマホ1台でライブ番組ができます。そうなんですよね。やっぱりあの手軽にできるっていうのがすごいですね。うん、なんかあの、まあ、変なテロップとかは入らないんですけど、こういうなんか、うん、まあ、なんか逆にこう手作り感があっていいかなと思って、私もあの何人かあの知り合いの方が FLTV を始められて、それを見た時に、あ、結構これはすごくあのいいなと思って始めることになりました。うん、水越さんの番組もですね、あ、番組じゃない、FLTV の始め方のセミナーをね、あの水越さんは定期的に開催されていて、そちらのリンクも後で貼り付けます。あ、そう、カノンさんありがとうございます。イントラ TV 謎解き屋のヨネさんが来ない。そうなんです。ヨネさんって知ってますか？ご存知ですか？あのね、データ分析とか解析の仕事をされている方なんですけれども、つたちゃん TV ということで、川口で番組も配信されているんですけれども、そう、このね、インターナショナルトモコラボラトリーでこうつけてくれたのがあの米谷さんだったんですけど、今日来てないで忙しいみたいですね。そうそうそう、そう、名前をね、そうやっぱり結構どうしようかなと思ってね、悩みますよね。で、そう、悩みますよね。例えば、まあ、水越さんだったらメディカツ、うんうん、とか、まあ、中野さんの番組だったらイクカツ、うんうん、とか、まあ、キャッチーなものがいいなと思ったんですけども、なかなかねやっぱり最初どうしようかなと思いつかなくて、で、まあ、ちょっとでもね、このラボっていうのをつけたかったんですよね。まあ、でそれで、まあ、トモコラボラトリーみたいな感じで言ったら、まあ、ヨネさんがイントラがいいんじゃないみたいな話で、うん、そうそう、なんかイントロクイズみたいですよね。ちょっとそうなんです。名付け親のあのヨネさんお待ちしてます。ですね、ヨネさん待ってます。そう、水越さんありがとうございます。で、キャミさんですね、中野美希子さん、ブリスベンでお待ちしてますね。本当楽しみですね。どのくらい来れるんですか？全部10日間ぐらい？いや、そんなに長くないよ。1週間ぐらい移動も含めて。1週間ぐらいで、あ、すごい。で、ブリスベン入りしてメルボルアウトですか？それでもまた戻ってきた。ゴールコーストに。あ、そうかそうかそうか。そこから、ブリスベンに移動するんですね。ブリスベンに移動する。あ、そうです。ちなみにブリスベンからメルボルンってどのくらい離れてるんですか？ね、あの飛行機で2時間ぐらい。飛行機ですよね。あ、うん、そう、やっぱ国がね大きいからね、移動もあれですよね。ありがとうございます、キムさん。ですね、コメント遡ってとりあえず読んであげましょう。今読んでます、水越さんからアドバイスがね、これ結構たまっちゃいますよね。うん、あ、水木さん、アトリエ水木さんです。ありがとうございます。水木さんは私 の地元のお友達で、ね、台湾のね、お茶のとかね、あと、アフタヌーンティーとかをやってらっしゃる方で、今度私もお邪魔して一緒に何かね、できたらいいねっていう話もしてるんですけれども、堂々としてますね、見てますよということで、ありがとうございます。ではですね、次。ミホクレモンズさん。あ、ミキコさんにマッサージしたかったね。あ、すごいね、リフトアップするんですよ。ただね、ミホちゃん結構あれですよ、ブリスベンから日本に来てますので。そう、まあ、東京ね、地元は、ね、近いんですよね。田無ってとこに住んでて、自転車で行けるぐらいの距離のとこなんで、そこにご実家があって、でだから結構東京には、ね、いらしてるんですけど、なので中野さんもね、もし東京にいらっしゃることがダブれば、ね、そう、でもね、美穂さんのマッサージすごい人気で、今回の日本遠征も満席かな。そう、この前も満席で、また日本に来るとき教えてください。ね、そう、ちょうどね、入れ違いでね、ね、残念住んでるのね、本当に。そうなんですよ、ぜひぜひ受けてみてください。ありがとうございます。ではですね、次。あ、新中京子さんですね。あ、京子さん、ね、京子さんありがとうございます。そうなんです、京子さんはそのさっき、ね、お話した中野さんが、運営しているコミュニティでね、知り合ったんですけれども、レジンで作るね、お花のアクセサリー教室をやってらっしゃるんですけど、うん、またね、それがすごい可愛いんですよね。そう、可愛い。そう。で、なんかまあ、新中さん自体がなんかお花みたいな人。そうやね。そうそうそう。可憐なの、すごく素敵なの。そうそう。で、まあ今回ね、コミュニティでご縁をいただいて、この前ね、そう、クリスマスパーティーに、なんと、ケータリングで、私も参加させていただきまして、すごいね、すごい、なんか嬉しい、つながって、ね、嬉しい。そうそう、やっぱりこういうご縁ですよね。ね、まあ京子さんだけではなくて、
葛西に住んでいる、ファーストサインの細川由美子さんとか、ね、うんうん、本当にまあ皆さんいろいろこういったコミュニティを通して、そうさないと多分知り合えなかった人たちとたくさん知り合えたので、まあ、そういった意味ではすごいありがたいというか嬉しいですよね。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、早速師匠ですね、自分で貼り付けてくれました FLTV ビジネスセミナー、これですね、こちら私も参加しまして、どんなことが習えるかっていうのを、まあ、こちらで勉強させていただけるので、ね、ぜひ自分の、まあ、ビジネスを皆さんにいろいろ知ってほしいとか、そういう方がいらっしゃいましたら、ぜひこのセミナー月にね、多分ね2回ぐらいやってるのかな、ぜひ参加してみてください。そうなんですよ、私ユーストの時にも参加したんですけど、やりたいなと思いつつハードルが高いなと思って、まあ、そのままできなかったんですけれども、もうね、水越さんに逃げ場がないじゃないけど、うん、もうスマホ一本でできるんだからってすごい言われて、うん、確かにそうだなと思ってそう始めるので、ありがとうございます。それではですね、梶川のぼさん、あ、のぼ先生ありがとうございます梶川先生はですね、世田谷の、トドロキ伝説というまたユーストの番組持ってらっしゃるんですけれども、塾の先生でね、受験とか多分ね理科を教えてらっしゃるのかな。私の料理教室にも参加何度かいただきまして、いつもありがとうございますなってます。ではですね、あ、シェア完了ですということで、大阪からひろこさんありがとうございました。ひろこさんはですね、あれですね、FLTV の自分 TV のお仲間というか、なのかな、うん、そうですね、大阪に住んでらっしゃるんじゃないかな、多分。中野さんはじめましてって書いてありますね。あ、はじめまして、ね、ぜひぜひ、多分近いと思うのでつながっていただいたら、いいかもしれないです。としなりひろこさんありがとうございます。では、新中さん、あ、そう、ルーマニアのケータリングとっても美味しかったです、生徒様にも大好評でしたよということで、ありがとうございます。そうなんです、なかなかやっぱりそのケータリングっていうと皆さんのイメージ、なんかこうフライとかね、フライドポテトとか、うん、唐揚げとかサンドイッチって感じだと思うんですけども、まあ、ルーマニアのお料理で出させていただいたので、また機会があったらぜひ呼んでくださいと。そうですね、あんまり50人とかはできないんですけれども、まあ15人か、あ、まあ8人ぐらいから20人ぐらいのパーティーでしたら、ケータリング通えるところだったら、うん、やってますので、ぜひ、ご興味がある方がいたら声かけてください。はい、では、とりあえずコメントたくさんいただいて嬉しいですね。本当ね、いっぱい、やっぱりこれはなんか醍醐味ですよね。嬉しいですよね。嬉しいですよね。この ライブっていうね、もちろんその後でこう編集してから送るっていうのもまあできるんですけれども、やっぱりこうライブならではの良さがこういうところにねありますよね。そうですね。はい、うん、それではですね、またその話を戻しまして、はい、北斎結構実際に、まあ、お父様の反対も最初はあったけれども、うん、お母様に説得とか言う、まあ、していただいてとかいうことで、まあ、ご結婚されて、実際結婚されてみてどうですかね、まあ、日本人とはご結婚多分されたことがないので違いっていうのはないと思うんですけれども、うん、実際に、まあ、結婚されてみて、うん、こんなところが良かったなとか、逆にすごくこんなところが大変ですとか、うん、まあ、何かそういう国際結婚にしてみて話を伺えればと思うのですけれども、どうですか。そうですね、もうなんか違いすぎるんですよね、うん、お互いの国が、うん、向こうはすごくのんびりだし、うん、で、まあ、なんか旅行する時も計画性がないから突然行こうとか、なんかそういう計画性のないところとか、うん、ないですか、すごい最初はね、っていう感じだったんですけど、なんかどんどんその違いが面白くなってきて、うん、こんな風に思うんやとか、なんかすごい感じ方が違うから、面白いなと思って見てますね。多分それはまあ疑いなんですけど、向こうも私のこと変わってんなと思ってると思うんですけどで、まあ、なんかそれをまあお互い受け入れて、お互い進んでるからうまくいってんのかなっていうのはあります、ね。そう、まあ、自分も、まあ、国際、あ、国計画、水越さん計画性がない、同じだ。でもまあどうですかね、日本でも日本人はやっぱり世界的に見てもめちゃめちゃ計画性があると思います、あると思います、
なんか一番ひどかったのが、ディズニーランドに、まあ、車で行くって言って、車で行ったんです。結構遠いですよね。そうで、まあ、それはまあ一応チケットを、もらってて、人から。うん、で、まあ、それ行くって言って、宿を取ってなかったんですよね。はい、で祝日の3連休 の、 あの9月 の、 あの、うん、忙しい、ね、シルバーウィークのとこですよね。そう、あそこに行って、うん、で宿取ってなくて、うん、でまあ、最悪車の中で大きい閉めればいいっていうふうに言ってたけど、うん、でも疲れるから宿が欲しいって言って、うん、この時期絶対無理と思って連絡したら、うん、一番近いホテルが、うん、あの空いてます、一部屋だけ空いてます、ね、うん、一部屋空いてますって言ってくれて泊まれたっていうのがあったんですけど、うん、でも宿ぐらいはまあ事前に計画して取りたいなっていう確かにそうですよね、うん、ラッキーなことにね残ってたからよかったけどね、なんかなんとかなんねんなっていう感じで、いつもまあそれもこうサバイバル的に一緒に楽しませてもらってるっていう感じですかね。そうですね、多分そういつも結構思うのが、違いを違うから嫌だなと思っちゃうと、うん、もう国際結構無理ですよね。無理ですね。そう、だからやっぱり違いが面白いな楽しいくらいの、本当にそういう気持ちでいくと多分ね、うん、あの長続きするのかなと、ね、いうふうに思うんですけれども。そうですね、うん、ねえ、そうかそうか。他になんか驚いたこととか、あとお食事とかですよね。特にあの食事ね、うん、その宗教の関係でちょっとこう豚肉が食べれないっていうのが、うん、そうなんですよね。で、うんうんうん、まあそこがちょっと困ったなっていうのもありましたね、うん、ちなみに別に作ってるの？2つ一緒ですね。あ、一緒。じゃあ基本的には豚はそんな、まあ、基本食べないってことですよね。豚はだから家ではしないし、まあ、外でも豚は食べないんですけど、うん、そういうやっぱ食の違いとか、あとまあお料理も、ね、たくさんしはるし、まあ、断食もあるし、そうなんですよね。だからね、結婚する前に結構話し合いました。うん、あの、でも大事かもしれないですね。うん、なんか言ってすぐはやっぱできないし、うん、でそこをこう強制するんだったら一緒にはなれないし、うん、でもなんかこう徐々にあの分かっていくっていう、あの、うん、そういうのを見守ってもらえるんだったら、まあ、結婚できるしっていう感じで、うん、結婚前に、いろいろ決めましたね、うん、だから家事の負担とかもそうだし、あの、私は結構仕事はしたい派なので、そうですよね、家におるっていう人とは一緒になれないっていうのも言ったし、なんかそんなんを最初にめっちゃ決めました。うん、でも大事かもしれないですね。なんか後からこんなはずじゃなかったのにとか思ったのと違うとかね、うん、そう、うん、うん、だからまあその約束通りお互い進んでるので、だから向こうもなんか強制してきたりとかもないですし、その辺もあるね。うん、そっかそっか。でもやっぱお互いそうですね、お互い違うっていうのを前提で歩み寄るっていうのも大事かもしれないですね。で、一番大きかったのはやっぱ回収を自分がしないといけないっていうのがあって、まあ、回収してるんですね、私も。あ、してるんだ。してます。あの、はい。へえ。あ、そうなんですね。名前も持ってるしね。あ、で、回収してるんです。あれですね。まあ、洗礼、あの、洗礼名じゃないけど、その、そうです、イスラムの名前ですよね。ちなみになんですけど、例えば、あの、クリスチャンとかになるときって洗礼式っていうのがあって、うん、それこそ子供だったらバケツの中につけるんですよ。うちの息子と娘もやりましたけど、本当その名の通り洗礼ですよね。で、私も大人になってから、私はルーマニア正教徒ではないんですけどプロテスタントなんですけども、うん、やっぱりそういう会というか教会で、うんうん、あの横こう男の人に抱えられてあのプールでザポンって入るんですよ、うん、本当に洗礼、まあ、ところによっては頭ちょっと濡らすだけってところもあるみたいなんですけど、うん、ちなみにそのイスラムになるにはどういうことをするんですか？なんかね、あの、うん、モスクに行ってそう儀式みたいなのがあって、はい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 、サインの時は結婚やったかな、そのイスラムの結婚式と普通の結婚式と両方するんですよね。うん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 、なんか多分イスラムの結婚式やったかな、なんか、うん、
あのモスクに行ってそういう、やっぱりそうなんですね、やりましたね。モスクってちなみに東京だと代々木上原にあるんです、大きなすごい有名なところが、うんうん、その大阪だとの周辺などどの辺にあるんですか？京都にありますね。あ、京都にあるんだ、はい、なるほど、興味深いですね。そうですね。でちなみにお嬢様お二人いらっしゃいますけど、お嬢様の時には何かやる、うん、なんか儀式あるんですか？あ、ないんですよ。もう生まれたら、もう自動的に、ね、自動的に。ああ、そうなんだ。やっぱりね、あのルーマニア正教は違くて一人一人しなきゃいけないんですよね。そうで、大体生まれてから3ヶ月から、まあ、半年ぐらいの間やっぱお湯つけるので、あ、怖いんですよね、大きくなっちゃうと。でそれでまあ大体そうやって、あのいわ日本でいう大母さんと大夫さんっていうのかな、ナシャとナシュっていうんですけども、その人がいわゆる日本の結婚式でいう仲人みたいな人がいて、でそう、その人があの、まあ、取り仕切ってくれて赤ちゃんを抱っこして、まあ、あの今日からまあ、ルーマニア正教徒ですよっていうのあるんですけど、でもそうなんです、あのルーマニア正教というかクリスチャンは多分一人一人やんなきゃいけないですよね。面白いですね。でもね、面白いのは、あの息子はね、もうすでに大きくて 1歳半ぐらいだったんですよね、やった時がタイミングはなんか、あ、向こうではなくて、だからもうすごいね怖がって入っちゃったんですよ。だからやっぱ何も分かってない、ちっちゃ、まあ泣くんだけどね、泣くけど、分かってないちっちゃい時にやっちゃった方がいいんでね。そうなんですね。へえ、知らなかったです。回収をされてたんですね。そうなんですよ。回収して、そんな、まあ、ネットに言うこと。ちなみになんかすごく変な話っていうかなんですけど、あの、お墓とかってどうなるんですか、イスラムって。例えば、クリスチャンの土葬なんですよ。まあ、あ、一緒一緒。あ、一緒一緒。土葬です。で、まあ、向こうに入るって本人言ってるんで、向こうに入るんだろうと思いますけど、私はどうなるんや、え、私燃やすんか土に入る、もうどっちなんやろっていうね、分かんないです。そうですよね。結構それ、まあ、まだ先の話だと思うんですけど、結構あのそう悩んでというか、私もそのまあ土葬なんだけど、でも日本でね、例えば死んで日本でってことだと、やっぱりお墓に普通にあのお寺の墓じゃなくて普通のとこに買ってあるっていうかね、親が買ってあるお墓があるんですけど、そこに入るのがいいのかなとか、やっぱり燃やしてとか、なんかそう、あとはもしくはなんかあのテレビでやってたんですけど、なんかこう船に乗って散骨する、あー、ありますね。そう、なんかこう自然に帰るみたいな感じでいいかなと思って、別になんか骨を残しておく必要もねないですしね、結構そうそう、そんなことを考えて、でも土葬なんですね、イスラムはね。そうですね。え、じゃあそれこそのご主人は結構あれですか、イスラムだと1日に5回礼拝ってお祈りがありますよね、やっぱりちゃんと守ってやってらっしゃる。お祈り結構やってますね。頭も起きて目覚ましかけて、やっぱりやってるんだ。あれですよね、なんかマイカーペットみたいなの持ってますよね。あ、そうです、そうです、カーペット。そうそう、で おでこつけるようなね。そうです、そうです。うん。ますね。ね。で、ちょっとまたコメントがたまったので読んでみていいですか。ありがたいですね。ありがたいですね。あ、佐藤よしのりさん、ありがとうございます。佐藤さんはね、実はルーマニア語がとても堪能で、ルーマニア語のスピーチコンテストとかでもね、なんか賞もらったりとかしてね、すごい方なんですけども、FLTV 配信おめでとうございます。国際結婚の話、とても興味深いです。ね、やっぱり国際結婚、面白いですよね、いろんな。そうですね、でも話す機会、本当ないですからね。私、意外ですね、今回初めてだけど、こんな国際結婚の話するの。私の中では勝手になんか親近感というか、まあ、この前もあの投稿にも書いたんですけど、みきこさんっていうと、まあ、そういうね、あのベビー系とかコミュニティっていうイメージが皆さん強いと思うんですが、私の中では勝手になんか、まあ、国際結婚グループというかね、まあ、一緒によくしゃべるしね、国際結婚。あ、そうですね、そうそうそう、でもなんかまあちょこちょこ会話で伺うことはあったんですけれども、なんかこう具体的にねお話を伺うことがなかなかなかったので、すごく興味深いですね、ありがとうございます。で、あ、ひろこさんですね、大阪のみきこさん、お友達承認リクエストを送信させていただきましたので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ぜひぜひこれを機につながっていただければ。ありがとうございます。で、小野寺さんです。小野寺さんは私と一緒に、あの一緒にというか、あの日本ルーマニア親善協会
そのメンバーで、小野寺さんは私と逆で、奥様がねルーマニアの方で、ルーマニアの方でもみんな綺麗ですよね、すごくくっきりしてた顔がね、そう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 、そうなんです。なので一緒にあの活動させていただいてます、ご無沙汰してます、ありがとうございます。でひろこさん、あ、トモコさん初めての配信とは思えないほどハキハキとして上手な MC ぶりです、よかったです。でも最初すごい緊張しますね、うん、でも今日配信したからちょっと次回からは大丈夫かもしれないですね、うん、そうそうそう、そうですね。で、そうですね、あとはあのお子さんですよね、お子さんの教育というか、やっぱりその普通の純日本人の子を育てるのとはちょっと違う、例えば顔立ちもそうですし、うん、まあ、祖国がもう一つ、まあ、インドネシアにあるということで、うん、なんかその辺ってどうですかね、なんかあの理解してるというか、祖国が2つあってみたいな感じありますか？そうですね、上の子はもうやっぱり分かってきてるみたいですね、あの自分がハーフインドネシアと日本人のハーフであるっていうのを分かってきてて、で、まあ、上の子はちょっとやっぱハーフ顔、旦那の方に似ててハーフ顔なんですけど、下はもう完全に私の顔を知ってる感じなので、あんまりハーフって言われても多分分からん感じなんです、ピンとこない感じ、でもあのアジア人なので、あの上の子もハーフ顔なんだけど、ちょっとなんか沖縄の子っていうぐらいな感じな、うん、ちょっと濃い感じってことね、でインドネシアの方って基本的に、まあ、肌が黒いというか茶色いというかの方が多いんですけど、うちの方はちょっと白い方なので、あの肌もまあ日本人と同じ感じなんですよね、子供、まあ見た目は分かんないですけど、まあ、本人はまあハーフということも分かってて、で、まあ、あの毎年変えるんですけど、あ、そうですよね、でそこでやっぱりなんか何やろう、その日本とこうインドネシアの違い、もう本当に全然違う、向こうはもう本当あの皆さんインドネシアバリ島をイメージされてると思うんですけど、しますします、うちの、 あの主人はあのスマトラ島の本当にあのジャングルというと村ネットがよくつながんなくなってますよねそうでそういうとこ出身なので、やっぱり上の子は帰ってきて、ね、日本とやっぱ違う、言ってましたね、ちょっとカルチャーギャップだよね、それこそ。だから今年初めてちょっと登校拒否になったんですよね、インドネシアから帰ってきて、インドネシアに帰りたいっていう登校拒否にちょっとなっちゃったんですけど、でもまあ2週間ぐらいかかったのかな、で、でもようやくちょっと落ち着いたというか、よかったよかった、まあね、なんか楽しかったというか刺激的だったというか、逆にね楽しすぎてこっちのちょっと ね、あの生活に戻れないみたいなね、やっぱ自由だし、でやっぱ自然に囲まれてるからね、やっぱりそういう環境って大事なんかなっていうのもちょっと今回考えさせられましたね、なるほどね、五感を楽しむにはいいのかな、方がいいのかなっていうのもちょっと思いましたね、言葉とかどうですか、インドネシア語結構今もうパパとは喋ったりとかして、まあ、でも、ね、旦那さんめちゃめちゃ日本語上手なんですね。そうなんですよ、日本語めっちゃうまいのでしかも関西弁なんです、うん、全然あのインドネシア語家では使わないんですけど、あのこの間なんかそのインドネシアに帰って日本に戻ってきて、やっぱ向こうに行きたいって長女が思ったので、積極的に自分から勉強を始めましたね、今までどんだけ言ってもやらなかったんですよ、インドネシア語なんかいらんし分からんしみたいな感じだったんですけど、やっぱ行きたいって言って勉強してます。でもすごいですね、なんかあれですよね、やっぱり何でもそうですけど無理やりやれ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 って言っても結構身につかないというか、やっぱ自分が大人もそうですけど自分がやりたいなと思ったことってより身につきやすいですよね。そうなんですよ、でもようやく自分から動いたから、あーでもいいです、嬉しいですね、見届けよう、私も一緒に勉強しよう、あ、そうですよね、私もあのルーマニアに滞在してた時にというか、まあ、ルーマニア語を勉強してたんですけど、全くこれがすっごい難しいんですよ。難しそう。なんかイタリア語に似てるんですけど、イタリア語をさらにね、佐藤さんとか多分すごい詳しいんですけど、イタリア語をさらに難しくした感じで、なのでそうすごくねあれなんですよね、結構自分は
すごく苦労したんですけども、で、まあ、子供が生まれて子供と一緒に 何回か滞在してたことがあるんですけど、なんか、2ヶ月ぐらいかな、やっぱり息子の方がね上手くなるんですね、途中からと抜かれるのね。でなんか気づいたら私が知らない単語とか喋ってたりとかして、やっぱりそういった意味でね子供はすごく早いなと思いましたね。でも毎年変えるのに言葉が通じないでしょ、フラストレーションたまりますよねやっぱりね。そう、もうミキコはまだインドネシア語喋れへんのかまだって言われてもね。そう、でもインドネシア語って聞いたんですけど、なんか過去と未来と現在がないんですよね。ないんですよ。ないし、あとなんか日本語 に似てるというか。そうそうそう、なんか聞きました。2つの言葉、ハティハティとかキラキラとか、こう2語がワクワクドキドキじゃないけど、そういうこうなんか2つの言葉積み重なったみたいなこう言葉とかもあって、すごくこう入ってきやすいのは入ってきやすいんですけど。あーね、じゃあこれを機にお嬢さんと一緒にぜひ、ね、そうですね、次変えた時はコミュニケーションが取れたらいいなと思いますけどね。そうですよね、ぜひぜひ。でですね、後でねちょっとね美穂ちゃんを呼んでみようと思うんですけども、あ、そんな何答えできるの？多分そうできないかな。でもね追加ボタンがあったのでちょっと押してみようと思うんですけど、ぜひここで顔合わせを、でですね、そうですね、で水越さん、中野さんのご主人の肉体美に驚きました。かっこいいっすって。本当にものすごい鍛えてるんですよね。鍛えてますよね。みほちゃんね、承認します今。ごしょ、承認できませんってなっちゃうな。あ、やっぱ無理なのかな。2人以上は無理なのかな。あ、ダメなんだ。そうか。でもなんでこうあれですかね、こうボタンが、あ、ボタンもあるんだ。ボタンはあるんだけどゲストダメなんだ。みほちゃんごめんなさい、できませんでしたすいません、また今度ぜひゲストで出てください、すいません。あ、2人しかできないですよって書いてある、本当だ。あ、そうですね、ありがとうございます。ボタンがあったんで、あ、また今度みほちゃん、そうですね、ぜひぜひ。ではですね、最後にというか、まあ今日いろいろね国際結婚とか国際育児の話も伺ったんですけども、ちょっとまた話は戻ってというか、今後まあ中野さんのお仕事のなんかまあビジョンだったり目標だったりとか、こんなことでって、それこそインドネシアのねお話とかもちょっと話せる範囲でお話いただけたらと思うのでお願いします。はい、私のビジョンなんだろうな。私はやっぱりいろんなところに行ってとか、やっぱりなんかこう違いに触れるのがどうやら好きみたいで、最近気づいたんですけど、だからなんか、たくさんの人に会いたいので、ちょっとミキコレンタルを今年はまあ楽しみたいな、あとコミュニティやってるん で、まあ、コミュニティとあとまあそのミキコレンタルを楽しもうと思ってるんですけど、それとは別に旦那が、はい、事業を起こしているので、それのお手伝いをちょっとしたいなと思って、ゆくゆくはそういう、こうインドネシアと日本をつなぐ、素晴らしいですね、やりたいなっていうのを2人で話してるんですけど、すごくいいと思います。なかなか自分のことは結構まあやってきたので、今度は旦那も巻き込んで、旦那も楽し事業を起こして楽しんでもらえたらなっていう、やっぱりなんかきっと意味があるんですよね。国際結婚するっていうのもあれですけど、 そのインドネシアの人と結婚したっていうのもなんかきっとやっぱ意味があるんでしょうね。そうなんですよ。だからともこ様にルーマニア料理やってるじゃないですか。だからなんかね、やっぱり意味があるというか、きっと何か意味があるんですね。っていうのはすごい言ってますね。だから私は私で、やってきますけど、他の方をもうちょっとこう手伝っていきたいなっていうのも、そうですね、素晴らしいですね。ぜひぜひまたそのお話も伺わせてください。ちなみにあれですか、3月28日が、ブリスベンですよね。で3月29日がメルボルンですね。で韓国はいつですか？6月の2日です。おお、なるほど。もうどんどん日程も決まってて、ね、楽しみですね。そうなんですよ。だからもう5月6月そこまでは結構ミキコレンタルがね、たくさんご依頼いただいてて、楽しみですね。
韓国もね、ご飯美味しいからね。そうそう。そう、韓国初めてなんですよ。近いです。あ、本当にすごいね、うん。ご飯超おすすめ。辛いのが好きだったんですけど。辛いのが好き。うん、うん。と超もう安いし美味しい。いろいろ連れてってもらうといいと思います。ね。うん、そっかそっか、ありがとうございます。じゃあ本当に、うん、あの今後もどうぞ仲良くしてください。はい、もちろんありがとうございます。はい、じゃあちょっとどうすればいいの、これは。いっぱいでもコメントまた来てます。あ、どんな、あ、来ても、あ、でもね、多分全部読んだかな。また今度、あ、そうですね、うん、全部読みました、大丈夫です。はい、じゃあこれってみきこさんどうすればいいんだ。たいあれと違うか。あ、間違えちゃった。これ自分でさよならできるのかな。自分でさよならするのかな。ちょっと待ってね。あ、なんかおかしい。ちょっと待ってください。あ、できたできた。そう、自分で多分さよならできると思うんですよね。あ、できたできた。ありがとうございます。ではですね、岡野美希子さん、ありがとうございました。ではですね、私の方から自分の知らせがありまして、3月24日ルーマニア料理を、英語で作ろうインフォエアということで、久しぶりに地元開催なんですけども、こちらまあ満席になったんですけど2席増席しましたので、もしご興味がある方がいれば、4月28日、ルーマニア料理教室 in 武蔵境ということで、この武蔵境なんですけども、武蔵境は、武蔵野市にあるんですけれども、武蔵野市というのは実はあのルーマニアのオリンピックあのチームの、ホストタウンにもなってまして。あ、左右逆反転してる？あら、してます？どうすればいいんだ？こうか。治りました。これでいいですか？これでいいですか？師匠大丈夫でしょうか？これで。で、ホストタウンになってまして、そちらの、武蔵野市にある武蔵境での開催になります。で、先ほどですね、視聴者プレゼントを、おー、すみません、視聴者プレゼントをねしようと思って、忘れちゃったんですけども、中野さんの方からはですね、中野さんのコンサル30分無料のをいただいてまして、紹介し忘れてごめんなさい。あ、お知らせが反対なのか。あー、わかりました。じゃあちょっと今後気をつけてみます。でですね、私の方からは、いつもよく出してるんですけれども、このルーマニアのワインですね。これ土着品種のワインなんですけれども、ルーマニアでしか取れない、ブドウですね。フェテアスカレガーラという品種なんですけども、こちらの方を、プレゼントさせていただきたいと思いますので、もし、もうすぐライブ終わっちゃうんですけども、欲しいなという方がいたら、ぜひコメント欄に、コメントをください。私の方でくじ引きをして、連絡をさせていただきます。はい。それではですね、今日初配信ということで、ルーマニアのスイーツはないのかな。あ、ルーマニアのスイーツありますよ。ルーマニアのスイーツがいいですか。チョコレートとかがいいですかね。あ、水越さん甘いものが好きですよね。ではルーマニアのワインか、もしくはお酒が苦手な人は、チョコレートをプレゼントしたいと思いますので、もしよろしければこちらの、コメント欄の方に欲しいということで書いていただければと思います。それではですね、次回配信がですね3月28日10時半からなんですが、中野さんの、セミナーオンラインで受講してから、配信しようと思ってるので、3月28日は10時45分から、配信になります。で、第2回目のゲストは、石川ドリアナさんといって、日本人の方と結婚してらっしゃる、ルーマニアの方なんですけれども、ドリアナさんはですね、西洋占星術の、お仕事をされ、西洋占星術師かのお仕事をされていて、ルーマニアでね、あの魔女の学校を卒業されてます。で、その方をゲストにお招きします。で、4月の、11日第3回目なんですけれども、こちらね、また豪華ですね、オーストラリアでですね、ソーシャルメディアの集客法を教えてらっしゃる真海清美さんをゲストにお招きして配信予定ですので、皆さんどうぞお楽しみに。それでは、皆さん、あ、コミュニティ運営の、ちょっと待ってくださいね。イホさん、お疲れちゃんワインってことで、中野さん、 ありがとうございました。スイーツ欲しい。欲しい。ひろこさん、ルーマニアワイン欲しいです。チョコレートでもいいです。
水越さん、中野さんお疲れ様でした。美希子さん、コンサル素敵。あ、いいですね。中野さんのコミュニティ運営のコツが聞きたかった。そうですね。じゃあ次回あの別の番組でぜひあのメディカツにね、あの呼んでいただいてぜひ聞いていただければと思います。はい。で、ひろこさん、ともこさん、美希子さんお疲れ様でしたということで、はい。初配信だったんですけど、皆さん、どうもご視聴いただき、コメントもいただきましてありがとうございます。それでは次回ですね、第2回3月の28日の10時45分にこちらでお目にかかりましょう。ありがとうございました。さようなら。